こんにちは、ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。今日はどんなお話なの？今日はちびまる子ちゃんの辛辣すぎる問題発言7000についてだ。辛辣すぎる問題発言、あの平和なまるちゃんの世界で。考えられないわ。びっくりするだろ。だが作中では色々な事件が発生しており、その際にかなり問題発言が飛び出しているんだ。主に子供たちが見るアニメだから問題発言なんてしたら炎上しちゃうわよ。その通りだ、中には視聴者からクレームなども来ているんだ。これはどんな発言かとても気になるわね。ということで早速、ちびまる子ちゃんの問題発言について順番に紹介していこう。それじゃ、ゆっくりしていってねー。1、本当に飼い主さんですか？まず最初に紹介する問題発言は、本当に飼い主さんですかだ。これはどういうことなの？この発言はまる子、自分に似た犬が欲しいの巻で、まるちゃんが言ってしまった言葉だ。ある日クラスメイトの城ヶ崎さんが公園で愛犬のベスと遊んでいるところを、まるちゃんと友人のたまちゃんが目撃。ベスはお手やお座りなど城ヶ崎さんの言うことを、何でも理解できるとても賢い犬だった。お金持ちの家のワンちゃんなだけあってさすがの育ちの良さね。まるちゃんとたまちゃんは飼い主の城ヶ崎さんとベスに感心する。そこに愛犬のビクトリアと散歩中の花輪くんも登場。ビクトリアは見た目が華やかで自慢の特技も披露してくれた。そしてまるちゃんは街で色々な犬と出会ううちにあることに気がつくんだ。何かしら？それは飼い主と飼い犬はどことなく似ている傾向があることだ。なるほど。城ヶ崎さんみたいに賢いベス、花輪くんみたいに見た目が華やかなビクトリア。確かに似ている。そうなんだ。だがそんな時に事件は起こる。まるちゃんとたまちゃんと道を歩いていると、とても愛らしい白い子犬が走ってくる。まるちゃんはこんな可愛い子の飼い主さんってどんな人だろうと胸をときめかせる。嫌な予感が。しかしその子犬を追いかけてやってきたのは、美少女とはほど遠いカキエだった。うわぁ、カキエって野口さんのお兄さんの彼女だったような。その通りだ、子犬の可愛さと似ても似つかないカキエに、まるちゃんが本当に飼い主さんですか。だって、飼い主さんと犬って、似てるってところり。ついに言っちゃったわね。まるちゃんのこの発言に視聴者からも批判が続出。相手に対してあまりにも失礼で問題すぎる発言となってしまったんだ。これは失礼すぎる。でも可愛い子犬とカキエだからね、まるちゃんの気持ちが少しわかるよな。確かに失礼だけどあのタイミングでカキエが来た時は爆笑しちゃったわ。に、おい、勇敢に長沢くんちの火事の記事載ってるぞ。次に紹介する問題発言は、おい、勇敢に長沢くんちの火事の記事載ってるぞだ。これはどういった経緯なの？まるちゃんのクラスメイト長沢くんの家が火事になりみんな大騒ぎになるんだが、まるちゃんとおじいちゃんは実際に現場まで行って火事を見ているんだ。やじ馬ね。そしてその日の勇敢を見ていたまるちゃんのお父さんがまるで待ちわびていたかのように、おい、勇敢に長沢くんちの火事の記事載ってるぞとまるちゃんを呼ぶんだぜ。他人事だからって、さらにお父さんが新聞に載っている写真の中からまるちゃんとおじいちゃんを見つける。その写真を見ながらもっとおしゃれするべきだったと3人で楽しそうに話すんだ。この3人やばいわね。そうなんだ、メディアに乗ることにはしゃいで、長沢家の火事をまるで喜んでいるかのように見えるこのシーンは、視聴者もドン引きしたようだ。私もドン引きだわ。でも家族が新聞に載るってこと自体が珍しすぎて興奮しちゃったのかな。そうかもな。ただ長沢くんの家に不幸があったわけだし、もっと気遣いの言葉も欲しかったよな。3、新聞に出ることなんて滅多にないから少しは良かったな。続いて紹介する問題発言は、新聞に出ることなんて滅多にないから少しは良かったなだ。これももしかして長沢くん関連？その通りだ。まるちゃんのクラスメイトの長沢くんの家が火事になって、落ち込んでいる長沢くんを励まそうと学級委員の丸尾くんが長沢くんを励ます会を開く。クラスメイトが集まり、長沢くんの家の火事について心配しているとき、暗く落ち込んだ長沢くんが登場。自分の家が火事になったんだもん、落ち込むわよね。落ち込んでいる長沢くんを見てクラスメイトも気まずい空気になる。いつものお天気な丸ちゃんでさえなんて励ませばいいのか悩むくらいだ。それくらい空気が重かったのね。そんな空気のまま長沢くんを励ます会が始まる。空気の読めない丸尾くんがクラスの出席番号順に長沢くんへ励ましの言葉を送らせるんだ。そんな拷問あり？そして、浜地の番になり新聞に出ることなんて滅多にないから少しは良かったなと、やばい励ましの言葉を送ってしまう。キャー、その場にいる全員が凍りつくわね。浜地は笑いも加えて明るく励まそうとしたつもりだったが、その言葉のせいでさらに長沢くんは落ち込んでしまったんだ。浜地、優しさが裏目に出ちゃったのね。クラス全員が言葉を送り終え、丸尾くんが、少しは元気になりましたか？と長沢くんに聞くと、みんなはいいよな。火事にならなかったんだから、とあまりにも重い感想を述べた。
これはちょっと残酷な回に感じる。誰もがそう思うよな。そしてちっとも励まされないまま長沢くんを励ます会は幕を閉じるんだ。長沢くんも、浜地もある意味この会を開いた丸尾くんの被害者になってるわね。そうだな、小学3年生の子供が火事になった友達を慰めるってかなり難易度高めだな。しかも相手はネクラな長沢くんでしょ。それが火事でさらに暗くなって、悪いけど、なるべく関わりたくないわね。4、長沢、お前家が火事になったからって、調子に乗るなよ。次に紹介する問題発言は、長沢、お前家が火事になったからって、調子に乗るなよ、だ。またまた強烈な発言が出てきたわね。これはクラスメイトと忘年会をした時に、まるちゃんと平岡くんの校内放送の企画に対して、長沢くんと山根くんがふざけすぎた企画だとイチャモンをつけてくるんだ。この二人普段はあんまり目立たないくせに、急にひどいこと言うわね。そうだろ、だから大野くんと杉山くんが、本人の目の前で言うな、失礼すぎるだろ、と言って怒ってくれるんだ。さすがイケメン二人。でももともとひねくれた性格の長沢くんはそれでもネチネチと文句を言い続ける。しまいには何にも発言しない藤木くんに対して、こういうとき君黙っているね、そういうところが卑怯っていうのさと、何にも関係ない藤木くんにまで文句をつけ始める。長沢くんのネチネチ感はいつもすごいからね。ついに大野くんと杉山くんが、長沢くんに大激怒。杉山くんが長沢、お前家が火事になったからって、調子に乗るなよ、と怒鳴るんだ。おいおい。それはちょっと違うような。そうだな、いくら長沢くんの性格に問題があるからってこの言葉は言ってはいけない言葉だ。これはかなりの問題発言だわ。杉山くん大炎上間違いなし。でも自分が悪いのに藤木くんまで巻き込むなんて長沢くんの方が卑怯だと思わないかい？確かに、立場が悪くなったから藤木くんまで引きずり込んで一緒に悪者になろうとしたのよ。長沢くんなら考えそうなことだな。5、自分の顔をよく考えてから物を言いなよ。続いての問題発言は、自分の顔をよく考えてから物を言いなよだ。顔？一体何が起こったの？この発言は前田さんと野口さんの巻で丸ちゃんが前田さんに対して発言した言葉だ。また丸ちゃんなのね。これはある日玉ちゃんの家で丸ちゃんが遊んでいると、前田さんから遊びに行っていいかと電話がかかってくる。断る理由がなく承諾した玉ちゃん。急に電話が来るなんてこの三人って仲良かったっけ？そんなに仲良くはない。前田さんは雨で暇だったからたまちゃんの家に遊びに来ただけだ。うわぁ、迷惑だわ。遊びに来た前田さんはまるちゃんとたまちゃんが山口百恵のファンで、自分だけ桜田純子のファンだと知り、山口百恵をけなし始める。自分だけ違う人のファンでもいいじゃない。何が嫌だったのかしら。前田さんの心理は私も理解不能だ。そして山口百恵をけなされたまるちゃんは、自分の顔をよく考えてから物を言いなよと怒るんだ。言っちゃったね。やばいことになりそうだわ。その通りだ。案の定前田さんは顔を真っ赤にして、どうせ私は変な顔だよ、悪かったねーと怒り泣き出したんだ。これはどっちも悪い気がするけど人の容姿のことは悪く言ってはいけないね。まるちゃんももっと考えてから発言するべきだったな。でもあの前田さんの怒った顔は面白かったわね。私もあれには思わず吹き出しちゃったぜ。前田さんが登場するエピソードはまた起こらないかなーって少し期待しちゃうのよね。名物みたいなものだからね。6、あんたみたいな冷たい子供は私の孫じゃないよ。どんどん紹介していくよ。次の問題発言は、あんたみたいな冷たい子供は私の孫じゃないよだ。ぐさっとくる言葉だわ。これはまるちゃんたちが友達同士で忘年会をやろうとしていた時、前田さんが両親が遅くまで不在だからと場所を提供してくれることになった。ありがた迷惑だわ。しかし忘年会で前田さんはおばあちゃんを顎で使い、見かねた杉山くんが注意する。しかし前田さんは全く反省しない。相変わらずひどい性格だわ。おばあちゃんがかわいそう。おばあちゃんはお手伝いをしてくれるまるちゃんとたまちゃんに、孫もあなたたちくらい思いやりのある女の子だったら、と思わず涙をこぼしてしまうんだ。本当は傷ついていたのね。そんな時、忘年会に参加していた山根くんが腹痛を起こす。大変だ。腹痛を起こした山根くんをおばあちゃんが解放しようとしたが、前田さんがいつものことだから放っておけと怒った口調で言う。ひどすぎる。しかし、その言葉に今までおとなしく言うことを聞いていたおばあちゃんが、あんたみたいな冷たい子供は私の孫じゃないよと激怒するんだ。おお、おばあちゃんついにブチ切れたのね。しかし前田さんはみんなが帰った後に山根くんに嫉妬していたとおばあちゃんに謝り、おばあちゃんも優しく許してあげるんだ。おばあちゃんも自分が言ってしまった言葉に後悔したのかもしれないわね。一度言ってしまった言葉は戻すことはできないからな。前田さんももっと優しい女の子になってほしいわ。たまちゃんとか城ヶ崎さんのような。それは無理な話だな。根本が違いすぎる。それもそうだね。
それに優しすぎる前田さんもなんか気持ち悪くて嫌だわ。なな、君より感じ悪いやつ見たことないよ。最後に紹介する問題発言は、君より感じ悪いやつ見たことないよだ。最後にドカンとすごい発言が来たね。この発言は前田さんの紙袋の巻きで、長沢くんが前田さんに言った言葉なんだ。前田さんが学校に持ってきた紙袋がなくなってクラス全員に紙袋について問い詰めるんだ。相変わらず態度がでかいわね。誰も前田さんの紙袋について知らないと答えるが、実は藤木くんと長沢くんは紙袋の場所を知っていた。え、なんで教えてあげなかったの？それはいつも威張ったり怒鳴ったり意地悪ばかり言う前田さんへの復讐だったんだ。復讐がちょっと地味だわね。そして前田さんの紙袋が見つかった時に、藤木くんと長沢くんの嘘もバレたんだ。うわぁ、前田さんの反撃やばそうだわ。その通りだ、前田さんは二人に対して激怒。そんな前田さんに対して長沢くんが感じ悪いのは君の方だろ。君より感じ悪いやつ見たことないよと言い返すんだ。長沢くんには言われたくないような。確かに、クラスでも感じの悪さで1、2を争う長沢くんが自分のことを棚に上げて、前田さんに感じの悪さを指摘したのは視聴者も衝撃を受けたと思う。そうだね、これはある意味で問題発言だわ。横にいた藤木くんも君が言うなんて、みたいな顔してたもんね。一番近くで見ている友人だからね、私も突っ込みたくなったわ。ということで今回はちびまる子ちゃんの辛辣すぎる問題発言7000について紹介したぜ。いやー、どの発言も衝撃が強すぎて、頭クラクラしてきたわ。ほんわか笑える系のアニメとして全国民に知られているが、実は問題発言もかなり多く視聴者からの批判も寄せられているんだ。ずっとヒヤヒヤしてたわよ、もっと発言には注意してほしいわね。じゃあ今回はここまで、最後までご視聴いただきありがとうございました。みんなの記憶に残っているまるこちゃんの作中での辛辣すぎる問題発言も、教えてくれたら嬉しいぜ。面白いと思ってくれた方は高評価チャンネル登録よろしくお願いします。それじゃあ、まったねー。